おはようございます。パンデミックライス、5カ所目となる、徳島に今から行きたいと思います。今日はあいにくのちょっと雨ですが、みんなで四国に向かって行ってきます。お疲れ様でした。2019年一発目のパンデミックナイツ、はい、終わりました、はい、ありがとうございました。次は来週1月27日に京都、そして2月23日24日で、大阪梅田アッシュの発表会にお邪魔します、はい。次は関西で、僕たちの、活動拠点である地元で、しっかりと盛り上げたいと思います。皆さん楽しみにしててください。またねー。